あそこにありますよね。あの辺にいっぱいありますね。つづら折りでこう行きなさいってですね。鹿の鳴き声が。この辺あれかな、漁師さんいるのかな。一応大室沢は登山道なんで、地図には載ってないかもしれないですけど、一応登山道ですね。で白いものを着て、全体的に白い服で、ザックが水色で、テープ。どういう意味があるんですかね。なんか仲間に知らせるんですかね。なんか人の気配があるとか。でなきゃ自分の居場所を教えちゃいますよね、なけば。であの辺に見えるんでこっちですよね。あの辺にもありますけどね、ちょっとこっちは違いますよね。なんか急斜面なんで、こっちかな。ちょっと怪しくなってきましたね。この辺にいっぱいあるんで、ちょっと正規の登山道って感じじゃないですけどね、これ。もう崩れちゃったのかな、雨で。ちょっともうつづら折りがはっきりしないですね、これ。これかな。登山道というか、林業の人が使ってる道ですよね。登山道ではないのかな。下真っ白ですね。で、鹿の糞がありますね。こっちは急斜面ですね。この次が